こんにちは、スタイリストの大山俊です。今回の動画なんですが、大人の冬のアウターベスト5というテーマでお届けをしたいなと思っています。皆さんは冬服もう買いましたでしょうか？最近は気温がぐっと下がってきていますし、11月というとですね、冬服のバリエーション一番揃っている時期かなと思います。いろんなダウンですとかコートですとかアウター系も充実してますし、サイズなんかもですね、まだ残っていることも多かったりするので、冬のアウターを買うのであれば11月そして12月初旬ぐらいまでが良いタイミングかなと思うんですね。そんなわけで今回はですね、大人のアウターということで5つ厳選して皆さんにですね、おすすめをご紹介したいなと思っています。先日にもですね、アウターの動画出しているんですが、ざっくりお伝えすると、大人のアウターというのはダウンがあってロング丈のコートがあればですね、ある程度は回せるんじゃないのかなと思っています。そしてその中間的なところで、先日もご紹介しましたが、カバーオールですね、丈の長さがお尻よりちょっと長めぐらいのものですね、そういったものが中間位置にあって、3択の中からご自身のライフスタイルだとかお好みに合わせて買い揃えていただければ十分かなと思うんですが、その中でも今回はですね、あえてダウンは外しました。ダウンは先日の動画の中でしっかりと言及してますので、そちらの方をぜひご確認いただきたいなと思います。今回ご紹介したいのはコートですとかダウン以外のスポーティーなアウターというところで5種類皆さんにご紹介したいなと思っていますので、ぜひ皆さんもですね、まだアウター買ってない方は今後の参考にしていただきたいなと思っています。本当にアウターというと冬のですね、主役級のアイテムなんですね。すでにですね、ダウンだとかコート持ってる方もこのアウターを買うだけでだいぶ印象が変わるかなと思いますし、今年っぽさが出せるかなと思うので、持ってないジャンルのですね、アウターを買い足してみるのもいいかなと思いますので、その際の一つの参考にしていただければなと思っています。こちらのチャンネルでは大人男性に向けてメンズファッションの今日をですね、なるべくわかりやすく解説するように頑張っていますので、よかったらチャンネル登録やグッドボタンの方もよろしくお願いします。それでは早速行ってみましょう。はい、ということでここからはですね、具体的に大人の男性におすすめのですね、冬アウター皆さんにご紹介していきたいなと思ってるんですが、まず一つ目はですね、これまでちょっとご紹介してこなかったジャンルのアイテムをご紹介したいなと思います。コートではあるんですが、ミドルコートというジャンルですね。一発目ご紹介するのはフォーク&スプーンバルマカーンミドルコートというアイテムですね。こちらはデザインを見ていただくと、いわゆるですね、バルマカーンですとか、あとはステンカラコートと呼ばれるような最もベーシックなデザインのコートと同じ路線のデザインになってるんですね。襟付きの本当にシンプルなコートなんですが、どこが違いがあるのかというと丈の長さなんですね。ロング丈のコートというのは相変わらず人気で、最近のコートというのは膝よりちょっと長めのものも多かったりするので、割と大人っぽく綺麗めに見える反面ですね、ちょっと着ていて動きづらいだとか脱いだ時にかさばるという問題があるんですね。ですのでロング丈のコートの美しさを重視する人もいれば、いやちょっと自分にはライフスタイルに合わないんだよなという方もいらっしゃるのがロング丈のコートかなと思います。一方でカバーオールみたいなアイテムですね、先日もご紹介しましたがグリーンレベルさんとのコラボで作ってるもの、こういったものは丈がスッキリしているので大人の男性にも似合いやすいし、なおかつカジュアルすぎないので重宝するかなと思うんですが、ちょうどこの中間ですね、カバーオールよりは長いんだけどもロング丈のコートよりは短いということで、ミドルコートみたいなものがですね、結構最近増えてきました。デザインはこのようなステンカラーコートになっているんだけども、丈の長さはももよりもちょっと長いぐらいですね。これぐらいの丈の長さということで、お尻がしっかりと隠れるので一定の綺麗さは保ちながらも、だけどもロングコートほど長くないというところが、結構使いやすいポイントだなと思いますし、これから先もですね、ちょっと増えていくような気配を感じています。こちらのですね、フォーク&スプーンのバルマカーミドルコートはですね、ベーシックなステンカラーコート状になってるんですが、ポケットの付け方がですね、なかなかいいなと思ってまして、斜めにポケットがついていて蓋がついているというところですね。これだけでも結構デザイン的な一つのアクセントになっていますし、かといってやりすぎ感はないので、すごくバランスがいいなと思います。で、脇にもスリットが入ってるんですね。そしてシルバーのボタンがですね、アクセントっぽくついていまして、このあたりもバルマカーンコートベースですごくベーシックなんですが、しっかりとスパイスが効いていて、だけどもやりすぎ感がないというところでは、すごくバランスがいいなと個人的には感
じています。カラー展開3色なんですが、まあ、どれもいいんですよね。結構難しくて、個人的にはですね、チャコール、ちょっとグリーン味が感じられるようなチャコールグレーすごくいいなと思いますし、あとはですね、柔らかみの出るモカですね。このカラーも非常にですね、女性からの評判がいい色なんですね。モカの柔らかさっていうのは、まあ、特に女性から褒められることが多いかなと思うので、このカラーリングもいいと思います。本当にベーシックで攻めたいのであればブラックもいいかなと思うんですが、個人的にはチャコールかモカを選んでもらうとすごくおしゃれに見えるアイテムかなと思います。まあ、これぐらいの丈の長さのアウターというのが1枚あると意外と使いやすいし、まあ、ビジネスカジュアルぐらいで用いるのも全然問題ないかなと思うので、まあ、ぜひですね、ライフスタイルに合う方はこういった選択肢も覚えておいていただければなと思っています。はい、続いて2点目もですね、コートをご紹介したいなと思ってるんですが、まあ、先ほどはミドル丈のコートをご紹介しましたが、今度はですね、思い切ってロングタイプですね。まあ、王道感はあるんですが、デザインがちょっと変わってくるので皆さんにご紹介したいのがこちらですね。ジャーナルスタンダードレリウムのテックメルトンダブル A ラインコートですね。これもですね、個人的にめちゃくちゃかっこいいなと思っています。まずはですね、丈の長さで言うと、先ほどとはですね、結構対照的にしっかりと長さがあります。膝よりも長めぐらいの大胆なロング丈なので、このあたりはライフスタイル的にちょっと長すぎるなと思う方もいらっしゃるかもしれませんが、やっぱりですね、丈の長さがあるコートというのは綺麗だしおしゃれには見えるんですね。僕も長めのコートは足さばきが良くないので、そんなに着るのは好きじゃないんですが、とは言っても時々着たくなるのでしっかりと所有をしています。ですので問題になるのは重さなんですよね。ロング丈のコートだとそれだけですね、生地の分量も多いので重たく感じてしまう場合があるんですね。僕の私物のロングコートはめちゃくちゃ重たいので、だからこそちょっと登場機会が少ないんですが、まあ、こちらのコートに関しましてはウールを使っているわけではなくて、ウールっぽく見えるですね、ポリエステル 100% ということで、そこまでの重量感はないんですね。上質なウールのコートになればなるほど、やっぱりですね、雰囲気はいいんだけども、その分重たくなるので、まあ、そのあたりは幾分軽減されているのかなと思います。そしてデザインですよね。まず注目したいのは大振りな襟ですね。この襟周りのデザインがかなりクラシックな雰囲気で、僕はかっこいいなと思いますね。そしてこちらはシングルではなくてダブルになってるんですね。いわゆるトレンチコートだとかピーコートなんかもダブルになっているかなと思うんですが、トレンチコートに比べるとディティールはですね、非常にスッキリめに仕上げてあるので、そんなにごちゃごちゃして見えないというところでは、このようなダブルのコートというのはすごくバランスがいいなと思います。ここ数年ですね、このようなちょっとクラシックなダブルのコートって増えてきてるんですが、そのデザインをしっかりと使いながらも A ラインシルエットで広がりも綺麗だし、今のトレンド感にあったようなちょっと大胆な大きめのコートで、これもですね、非常に気映えするんじゃないのかなと思います。まあ、色に関してはブラックとカーキの2色があって、まあ、使い勝手で言ったらやっぱりブラックが一押しかなと思うんですが、カーキもですね、その色合いがすごく濃いめなんですね。写真で見ると本当にブラックに見えるぐらい深めの色合いなので、割とこのカーキも使いやすいんじゃないのかなと思います。まあ、すでにブラック系のコート持っていて違ったものを持ちたい、まあ、特にこうステンカラーだとかチェスターコートだとか、このあたりはもうすでに持ってる方は、次の選択肢としてこのようなダブルで襟幅しっかりとしてるコートなんかはいい選択肢になるんじゃないのかなと思います。そしてカラーもですね、オリーブぐらいにしてあげるとより違いが出てくるかなと思うので、このコートは仕上がりがいいかなと思います。まあ、ウールのこういったロング丈のコートになるとやっぱり価格も非常に跳ね上がってしまうところがあるんですが、こちらは 22,000円ということで、ある程度アウターの中では価格も抑えてあるので、そういった部分で見ても非常に使いやすいかなと思うので、ぜひ皆さんもチェックしていただきたいなと思っています。はい、続いて3点目はですね、ダウン今日ご紹介しないと言ったんですが、まあ、ダウンというジャンルではあるんですけども、使われてるのはダウンではあるんですけども、見た目的にはキルティングジャケットに近い形なので、今回こちらもご紹介したいなと思います。タイオンのミリタリーダブルジップ V ネックダウンジャケットですね。これがですね、なかなかバランスがいい仕上がりになっていまして、個人的にも注目している一着なんですね。秋の終わりから冬の始まり、または冬の中旬ぐらいまではですね、このようなキルティングジャケットみたいなものは活用しやすいアイテムかなと思ってまして、僕自身もすごくガンガンに活用しているんですね。ただキルティングジャケットに関しては内側に入っているのが中綿なので、そこまで暖かさというところは期待ができないんですね。その分気軽に羽織りやすいというメリットは
あるんですが、一方でこちらのアイテムに関しましては、キルティングジャケットのように氷炭型のですね、キルトが入っていて、襟元は V ネックでスッキリとしていて、もうカーディガン感覚で着れるようなアウターなんだけども、内側に入っているのが中綿ではなくて、しっかりとダウンだというところですね。ここが非常にバランスのいいポイントかなと思います。表面はですね、ソフトシェルということで、すごく柔らかい生地感のものを使っていまして、そのあたりの肌触りの良さだとか、着心地の良さもしっかりと担保しつつも、暖かいんですね。まあ、襟元に関しては開いてしまうので、このあたりはスッキリと見せることができるんですが、本当の真冬だと寒かったりするので、まあ、マフラーだとかそういったものは必要になってくるかなと思うんですが、これ1枚でちゃんと主役になりつつも、もうちょっと季節が進んだら、先ほどご紹介したダブルのコートみたいなロング丈のコートを着て、その内側にこちらのですね、キルティングダウンを着ていただければ、もう十分に暖かいということで、重ね着にも使うことができるんですね。まあ、もともと体温というのは、インナーダウンの専門ブランドなので、このようなコートやジャケットの下に着込むようなダウンというのは非常に得意なんですね。まあ、かつてのベーシックなインナーダウンというところは、まあ、最近は人気はちょっと落ち着いてきたんですね。一方で、そこから派生したような体温のこのような、ちょっとミリタリーっぽさを感じるようなダウンというのは、今めちゃくちゃ一押しかなと思っています。で、価格帯も結構お手頃なんですよ。もう1万円前後で買うことができるということで、まあ、インナーダウンでこの価格というのはまず考えられないんですね。まあ、体温っていうのはそもそも価格帯を抑えるというところを、まあ、一つのですね、コンセプトにしているので、そのあたりも含めて、今この時代にですね、この価格で買えるという驚きも含めて、これは使い勝手いいんじゃないのかなと思っています。カラーバリエーション結構豊富で、まあ、ブラックだとか、オリーブだとか、このあたりも間違いのない選択肢ですし、結構取り扱いいろんなお店にあるんですが、サイトによってはダークグレーなんかもあるので、結構このあたりはカラーバリエーションも含めて楽しんでいただけるんじゃないのかなと思います。内側にニットを着て、そしてこちらのダウンを羽織れば結構長い時期着ていただけるかなと思うので、まあ、ぜひ皆さんもチェックしていただきたいなと思っています。はい、続いて4点目はですね、これもまたですね、皆さんにとっては見覚えのある商品かなと思うんですが、ノースフェイスのコンパクトノマドジャケットというアイテムですね、こちらになります。僕の動画をよく見ていただいている方であれば、ノースフェイスのコンパクトジャケットはですね、何度かご紹介したので、すでにご存知かなと思います。まあ、持ってる方もいらっしゃるかなと思うんですが、こちら、コンパクトノマドジャケットというのは、この秋冬バージョンという形で、裏地にはフリースが使われてるんですね。そうすることで主に春だとか秋に活躍していた薄手のコンパクトジャケットが秋から冬の前半にかけて使うことができるっていう形で、まあ、すごく使い勝手のいいアイテムにアップデートされてるんですね。これなかなかバランスがいいかなと思います。結構厚がりの方だとダウンはあんまり着ないという方もいらっしゃったりするんですね。まあ、特に車だとか電車だとかそういった場合にはダウンだとちょっとオーバースペックすぎるなと感じる方もいらっしゃると思うんですね。まあ、そんな時にはこのようなナイロンジャケットとダウンのちょうど間ぐらいのですね、このアイテムはかなり使い勝手がいいんじゃないのかなと思います。まあ、表面にはですね、撥水加工を施してあるので、多少の雨雪であれば弾いてくれますし、内側にはポリエステルの中綿も入れてるので、まあめちゃくちゃ暖かいというわけではないんですが、冬の前半ぐらいまでは多くの方、これでですね、乗り切ることができるんじゃないのかなと思います。まあ、ダウンにはないスッキリとした見た目になるので、そのあたりも含めて、コンパクトジャケットのデザインが好きな方には、おすすめしやすいようなアイテムになっているかなと思います。色に関しては、ブラックとオリーブの2色ですね。まあ、どっちも使いやすくて、僕はコンパクトジャケットに関しては、ブラックとオリーブ両方持ってるんですね。なので、このあたりはお好みかなと思います。もうブラックのパンツを中心に合わせたいのであれば、あえて裏はオリーブで色変えちゃうのもいいと思いますし、ブラックを選んだらボトムスは例えばグレー系だとか、逆にこうオリーブ系のパンツだとか、ホワイトで明るさを出すだとか、そんな形で組み合わせていただければブラックも十分に使うこともできますし、もちろんオールブラックでもいいんですよね。ブラックのコンパクトノマドジャケットにブラックのパンツでシャープに揃えていただくというのも悪くないかなと思うので、これはですね、なかなか使いやすいんじゃないのかなと思います。価格も 22,000 円ということで、コンパクトジャケットよりは上がるんですが、まあ、ダウンを買うよりは結構価格帯的にもですね、コンパクトにまとまっていますので、よかったらぜひ皆さんもチェックしていただきたいなと思っています。
はい、続いてラスト5点目は、もう原点回帰で一番王道的なコートをご紹介して締めくくりたいと思います。こちらですね、グリーンレーベルのセントデールウールステンカラーコートですね。まあこれはですね、今回ご紹介してきた中では最もベーシックなデザインになっているかなと思います。まあ一番最初にもですね、バルマカンコート、まあほぼステンカラーと同意義の言葉だと思っていただいていいんですが、ミドル丈ぐらいのもので、これまた旬で使いやすいかなと思うんですが、一方で定番の持つ安心感っていうのも確かにあるかなと思うので、まあ、今回ご紹介したいのがこちらのコートなんですね。まあ、王道のステンカラーコートということで、肩はラグランになっていて丸みを感じるようなシルエットになっています。身幅に関しても適度にゆとりがあるんですが、まあ、決してこう大胆に振りすぎていないので、ベーシックの範疇でオンオフ兼用で使えるような、そんなコートになってるかなと思います。まあ、素材は何度もご紹介してますが、セントデイルールということで、上質なスーパー110のですね、ウールをベースにしながらも、ナイロンやポリエステルをミックスしながら、まあ、使い勝手のいいですね、重くないですね、素材感というところを実現しているので、このあたりもバランスがいいです。そしてまあ風合いがすごくいいんですよね。肌触りもいいし、上質な質感も漂っているので、このあたりはすごくですね、この素材をメインにしながら3つのアイテムを展開しているわけなんですよね。カバーオール作って、チェスターコート作って、ステンカラーコート作ってるわけなので、それぐらいですね、気合の入った素材なので、まあ、非常にこれはおすすめできるアイテムかなと思っています。で、問題なのがカラー展開なんですよね。これ難しいのが、だいたい何色かあったらハズレがあったりだとか、なんかこれはまあちょっとこうカラーバリエーション出したいから作ったんだろうなみたいなものが混ざってることが多いんですけども、今回がベージュダークグレーネイビーっていうところで、どれも外しがないんですね。だからこそ困っちゃうというところで、まあ、個人的におすすめしたいのが、まずはオンオフ兼用したいのであればネイビーがいいと思います。まあ、特にお仕事でスーツだとか、ちょっと固めの着こなしをする場合には、やっぱりネイビーが王道だと思うんですね。あとはベーシックなものがお好きな方であれば、ネイビーがいいと思います。こちらはですね、手元にご提供いただいたものがあるので、ちょっと着た状態をお見せしたいなと思うんですが、まあ、ネイビーの持つ安心感ってもう抜群だと思いますね。で、結構シンプルなコートではあるんですが、これって襟を立てて、ストラップで留めることができるんですね。こうすることで、オフでも使えるような見せ方に変えることができるので、意外とネイビーでも使いやすいんじゃないのかなと思います。まあ、ボトムスを例えばホワイト系のパンツにしてみたりだとか、あえてこうデニムにしたりだとか、カジュアルなボトムスを合わせればネイビーでもオフで全然活用できるかなと思います。続いてベージュですね。この色合いはまあ、特にですね、女性からの評判が良さそうですね。まあ、柔らかな色味ですね。ベージュの中でもコクがあって非常にいい色合いになっています。これ王道かつでもちょっと人との違いは出せるので、非常にいい色合いだと思います。そしてベーシックなんだけども旬な雰囲気が漂うのはダークグレーですね。ネイビーとダークグレー、この2つはどちらもベーシックカラーなんですが、今旬なカラーとしてはダークグレーをおすすめすることが多くなってきてるんですね。なのでこの色も外せないので、まあ、正直3択このあたりは皆さんのお好みで選んでいただくのがいいかなと思います。まあ、トレンド感を重視するのであればダークグレーですね。オンオフ兼用であればネイビー狙い、そして、まあ、女性視点みたいなものもうまく取り込みたいのであればベージュがおすすめなので、ぜひ皆さんもチェックしていただきたいなと思っています。はい、ということでいかがでしたでしょうか。今回の動画では大人の男性におすすめの冬のアウターベスト5ということでお届けをさせていただきました。まあ、これぐらいご紹介しておけばもう十分かなと思うんですね。まあ、アウターの選択肢もコートがあって、そしてダウンがあって、それ以外のちょっとミドル丈のコートだとか、長いんだけどダブルだとか、もう本当にいろんなものをご紹介しましたので、この中から皆さんのしっくりくるものがあればですね、チェックしていただきたいなと思います。まずは知るだけでもいいと思うんですね。あ、こういった丈のコートがちょっと出てきたんだなとか、ダブルのコートみたいなのもあるんだなっていうのが、まあ、頭の片隅に置いてあるだけで、今年は買わなくても来年以降ですね、そういった選択肢というところを選べるようになっておくので、まあ、ぜひ皆さんも選択肢の幅を広げるという意味でも今回の動画をご活用いただければなと思っています。まあ、これからもこちらのチャンネルではこのような形でメンズファッションの基本、なるべくわかりやすく解説をしていきたいなと思ってるんですが、まあ、普段の動画ではなかなか
か取り扱わないような、ちょっとニッチなアイテムですね。まあ僕自身が、まあ個人的に好きなアイテムですとか、まあ好きなブランドですとか、ドメスティックブランドから専門ブランドですね。そのあたりの情報に関しましては、僕はもう一つ運営してます、YouTube のメンバーシップチャンネルの方で詳しめに解説をしています。まあ、週に2本のオリジナルの動画と、それに加えて週に1本ですね、ライブ配信もやっていまして、皆さんと交流しながらですね、ご質問にお答えするようなこともやっていますので、気になる方は動画の下の概要欄の方からチェックをしていただきたいなと思っています。また普段なかなかですね、動画をチェックする時間がない方のために、オンラインサロンっていうものもやっています。こちらは動画じゃなくてですね、文章と写真ベースで、今日のおすすめアイテム参戦みたいな形で、皆さんにですね、最速でおすすめできるアイテムやコーディネートの解説を行っています。毎日何かしらの記事が上がってまして、僕もほぼ毎日記事をアップしていますし、僕以外のスタイリストとか専門家もですね、記事を書いてくれています。また、参加者の皆さんもですね、気軽に記事をアップすることができるので、おしゃれが好きな男性が集まって、ワイワイ楽しめるようなコミュニティになっています。まあ、気になる方はこちらも概要欄の方からチェックしてみてください。ということで、以上、スタイリストの大山俊でした。また次回の動画もお楽しみに。